こんにちは、速稼塾の動画をご覧の皆様、そして、花屋龍馬さん、この花屋龍馬さんのね、動画にコメントをくださった多くの方、これからですね、花屋龍馬さんの動画を見るんではなくて、そのコメント欄を一緒に読んでいきたいなと思います。ちょっと花屋龍馬さんの声を聞いてみましょうか。モノモースというシリーズをね、早速パクられてしまいました。高級石焼き芋さんも、この花屋龍馬さんにね、大きな影響を与えているんではないかな、ということでございます。励まされますよね。で、下の方ちょっとずれていきますね。11月3日、視聴回数135ということなんで、今日11月4日ですから、この動画がリリースされて、もう間もなくですね、この視聴回数と、それから、いいねの数見てください。14。バットがないんですよ。もういいねだけ。もう10人に1人がね、このグッドボタンを押して、私も押してるんですけどもね、はい、そういうことになっております。コメントが13件寄せられてます。まあ、返信も込みでの13件でしたね。で、私のメッセージがまずありまして、次、ヨシックスさんがね、コメント書いてくださってるところに、花屋龍馬さんも忙しい中、返信をしてくださってます。ヨシックスさん、ありがたいですね。しんすけさんもチャンネル登録をさせていただきましたということでございます。はい、ありがとうございますということで返信。で、いくこさんが10時間前に書いてくれてます。モノモス動画面白いでしょ頑張りましょうね。はい、コミュニケーションが生まれてる。で、高級石焼き芋さん、渦中の人ですけどもね、思わずパクってしまうぐらいの花屋龍馬さん、その高級石焼き芋さんがね、ここで大きく繋がってるということです。そしてですね、ミスター M さん。ホームレス中年 YouTuber というね、ちょっと長めのタイトルですけども、ミスター M さんもね、非常に面白い動画というかね、すごいインパクトのある動画をね、どんどん作ってくれてます。ぜひね、花屋龍馬さんとも、切磋琢磨というかね、仲良くやっていただければと思います。という感じで、動画がリリースされて、わずか数時間、10時間前後で、これだけの方がね、視聴していただいて、コメントを寄せてくださってるということでございますね。花屋龍馬さんも、喜びと感動に打ち震えてるんではないでしょうか。まあ、こういうことが起きるのがね、SNS であり、YouTube なんですよね。はい、ここからですね、ちょっと余談ですけども、ぐーっと、私がね、どういうものが出てるのか、ちょっと見ていきましょうか。花屋龍馬さんが次の動画ってことで出てますけども、その下、やっぱ N 国党ですよね。それから、マナブロガーさんですね。ブロガーのマナブさんの動画が出てますね。たまに、見たりすることがありますけど、まあでもめったに見ないですね。で、堀江さんのチャンネルと、金本達さん、貧乏父さんの、これは、三木本千春さんのですね。まあお知り合いのものですけどもね。それから、中田敦彦さんの YouTube 大学と。ずーっと下の方にも似たような感じのもの。ああ、大悟さんのもありますよね。N 国と。N 国が圧倒的に多いと。あ、花屋龍馬さんも出てくるという感じですよね。また N 国と。で、太郎さんもいて、立花さんもいるみたいなね。ひろゆきもいるみたいな感じですけども。まあ大体、あ、これね、税理士 YouTuber さんね。で、これ大好きなんですよね。まあ、こういうような感じでですね、私が普段見ているものっていうのは、非常に人気でですね、視聴回数が多いものばっかりです。おそらく皆さんもご覧になっているものが多いと思います。被ってるでしょ。で、その中で、唯一と言ってもいいぐらい、ね。私に特に個人的に送られてくるもの以外では唯一と言っていいぐらい、この万っていう視聴回数に達してないのが花屋龍馬さんなんですけども、まあ、非常にね、こう、気が合うというか、私がこちらのね、右側に出ている動画と同じぐらい大事だと思って見ているのが、この花屋龍馬さんの動画ということになります。うん、まあ私の見方で恐縮なんですけども、まあ花屋龍馬さんとかね、チャンネル登録者数さんは今、279人。私が見始めて1ヶ月以内で50人増えてるわけなんですけども、もう1000人とかね、1万人とか間違いなく行く方だと思いますし、この方のね、発信を参考に、YouTube 進めていけば、この動画をご覧の皆様も、まあ、1000人とか1万人はね、行ってしかるべきかなと私は考えております。まあ、こういうふうにね、人気の YouTuber さんに追いつこうと思っても、まあ、あまりにもですね、違いすぎる。例えば、マナブさんなんてのはブログっていう下地があったから、いけてるところもあるんで、YouTube 始めてからがスタートじゃないんですよ。YouTube 始める前の活動がもうすでにあったんですよね。堀江さんにしてもそうですよね。もう有名人であって、ライブドアって会社をやって、選挙にも出てっていう下地があるから、影響力強い YouTube ができるということもありますし、立花さんもそうですよね。もうすでに埋められたコンテンツが無数にあって、その上で、
地方議会とかでね、どんどん選挙を勝ち抜いてきて、で YouTube を始めて政党に立ったところからブレイクしたと。政党に立って有名になった時に過去の動画がいっぱいあるってことで、ますますねブームを起こしてるってことですんで、本当に今からスタートする方っていうのは、この原谷龍馬さんもね、多分今からっていう感じだとは思いますけども、我々が見るべき人っていうのは視聴回数がね数百とか数千とかっていう方にまず追いつくこと、その方の戦略が非常に近いということなんですよ。そういうふうな形でね、今回は学びの多い、花屋龍馬さんとの出会いだったなというふうに思います。こういうふうにね名指しで動画も作っていただいて非常に嬉しいなと思います。で皆さんもねいろいろ感じることがあったと思いますんで、感じたことをレビューする動画っていうのもこれもねすごくいいことだと思いますんで、ぜひ試してみてください。それでは本日は以上です。